憧れの地に家を買おう。今回はニュージーランド第2の都市クライストチャーチ。これぞニュージーランド。大自然に包まれた絶景リゾートロッジやすごいですね。おしゃれなウォーターフロントビラが登場します。俺はもう大好きです。うわ、綺麗。めっちゃ綺麗。金曜夜9時